これでちょっと軽い焼いて、やっぱりね、どうしても肉ってさ、火通れへんかったらあかんやんか。なあ、どうでもいいけど肉うまそうやな、これ。わあ。はい、参りは希望でございます。よかった、本日も楽しく晩食やっていきましょう。いうことでね、今日は久しぶりや。久しぶりやです。何言うてん、いきなり。言うてん、早速また、冷たいビール、いっときましょう。というで、早速ビールでね、キャラッと入れて、ではでは今日も晩酌楽しみますせー。ということで、ね、皆様お疲れ様でございました。ではでは乾杯でございます。うまいな。うん、ということで、ね、今日は何やねんから、だいぶ前にやったんかな、あの時はね、何やったか、海鮮やったか忘れたけど、なぜ焼きそば、焼きそばやねんけれども、その時にたまたまさ、あのこのめんつゆにつけてね、なんか食べた時にね、めちゃくちゃうまかったような過去あったんで、今日は一応焼きそば作んねんけれども、まあ焼きそばそのまま食べんのと一応めんつゆ、今日はこのね、キッコーマンさんのこのめんつゆ使いますんで、一応このめんつゆでちょっとこういうめんつゆ作っときましたね。まあこれは後でええとしてね。で、一応ね、お肉の方の紹介、お肉というか野菜の紹介はね、こういう焼き野菜のセット売ってるやん、これ使っていこう思うんやけれども、ちょっと待ってね、おカレーが下置いてね、お肉が通常のこのね、これ豚肉のバラと、それと羊の肉、こないださ、あのライフさん行った時に羊の肉ちょっとヨウさん買うといて、ということで羊の肉、羊&豚の、焼きそばでございますということでね。で、それがそうとそれでいいんやけども、今日たまたま、また万代さん行った時に、あのタルタルソースたっぷりのこういうチキン南蛮売っとったんで、これをちょっと副菜にしたいと思いますんで、早速ではでは、このね、端っこからじゃなしに、この真ん中、この真ん中な、このスキベ心よこのソースたっぷりかった真ん中いってきます。いただきます。うんうん、うまいな、チキン南蛮。うん、見てなんだ。これでベル、マジでうまいわ。うん、ということで、ね、ほら早速焼いていこう。まずは簡単に油を敷きまして、よいしょ、こんなもんでいいかい。よっしゃ。で、前にもちょっと教えてもらったと思うんやけども、軽く最初に肉焼こうか。肉焼くわ。あの、それから一応ね、ここバーっと肉、あ、ちょっと待てよ、この前にここに味付けたろ、簡単に塩コショウ、ここにこうね、簡単にこんな、これでいいや、これでいくで、これもバサッともいくわ、バサッともいこう。これがラム肉、ちょっとここにも塩コショウ振っとくか。よっしゃー、うまかったな。ほいで、こっちらが豚肉やな。豚肉、じゃあ豚肉も、ちょっと簡単に塩コショウこう振って、で、入れる。よし。いこう。よっしゃー、ええ感じやな。で、ここにも簡単に塩コショウこう振ると。よし。これでやる。これでちょっと軽い焼いて、やっぱりね、どうしても、肉ってさ、火通れへんかったらあかんやんか。なあ、どうでもいいけど肉うまそうやな、これ。うわー、ええー、感じうまそうやな。豚肉もええでな、このジンギスカン、これうまそうやな。めちゃくちゃいい色してんの。ラム肉ですわ。うん、ラム肉もね、うまいからね、ええ感じで。よっしゃー、ちょっとだから肉がな、火通れへんからな。さあ、ちょっと置いとくかい。で、その間にこのチキンタルタル、これうまいわ、いっとこう。これたっぷりタルタルソースたっぷりかかったね、これ。折れへん、いっとこう。うわ、折れる、持たれへん。うわ、いっときます。うん、お口すごかった。見る、
うまー、うん、うまいうまい。ちょっと待ってよ、さっきかき混ぜようか。よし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 。やっぱり肉が焼ける音と匂いはええな、これ。うん、たまらんうまい。このやっぱりラム肉もええな、これ。これラム肉よ、ほら。ラム肉。うん。やっぱりちょっとよう焼いた方がいいね。しょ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 。ええ感じで。ちょっとこの上で焼けるかい。ちょっと広げた方がな、ええ感じで焼けるよ。美しい光景やわ。いうぐらいな。ちょっと待って。入れると、もうないぞ。やばい。やばい。やばいぞ。それで、チキンタルタルいっとくや。これうまいわ。これと飯だけでも晩食できそうやん。終わってまいす。うん。うん。うまい。これで、ウィン。もうええ感じ、落ち着いてきた？ええ感じ？よっしゃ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 。ええ感じじゃん。よっしゃ。よっしゃよっしゃ。これやっぱり、大量のね、肉やから。うん、ええ感じやな。よっしゃー、ええ感じ？いいですか、いいですか？ええ感じで、焼けてきてますか？あとは肉な、温める程度にしたいから、野菜をよく焼いてね。だから、ちょっとこの肉はもう、ほぼ完成間近にしとく。だから一応、水も出てきたし、もうちょっとだけ塩コショウこう振っときましょうか。塩コショウね。よし。んで、もうええ感じちゃうかい。なあ、ええ感じやろ。シャッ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 。じゃあちょっとまだ赤いところとかな、残ってる境にちょっとそういうのをどうにかしたいのよね。シャッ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 シャ。もうぼちぼちでいいんちゃう？もうぼちぼちな、もうええ加減に火通ってると思うんで、ちょっとこれを先上げとくね。こっち側に先上げとく。シャッシャッ上げます。よっしゃ、ええ感じに仕上がってきたんで、ちょっとね、あの鍋掃除したんで、で、とりあえずどうする、とりあえず野菜やねんけど、せやな、野菜蒸し焼きにしたいから、一応油はもうさっき出てるから、早速、あの野菜いこう。いくで、バシャッと。このまま入れる。よし、入れて、この野菜はね、しなってくるから、ちょっと待って、手でいこう、いこう。よし、いこう。で、これでええと思うんやけど、ちょっとこの野菜を見てさ、足らんなと思ったんがこれやねん。もやし、もやし。やっぱもやしいるやん。あれ、もやし安かったよ。これ、28やって。ということで、これこれ入れろ。よし。ジャバッと。でやでや。こんなもんか。ちょっと、これでいける？ちょっと、手で押さえて大丈夫か。ということで、ちょっとこれでほな、蓋しとこうか。ちょっとこれで、あの、蒸し上げ、あちゃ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 ちって、ちょっと蒸し上げにしてみよう。ということで、その間に、もう言うても、なんぼもあれへん。この、タルタルいっとこう。タル、ちょ、待って、取れへん。持たれへん。重たい。うん。んで、出る出る。あー、うま。もうないわ。ちょ、先ビール取ってくる。ということでね、ビール取ってきたんで、プシュッと開けてビール入れましょう。ええ感じだね。いつもビールはうまいっすなー。言うてもうだいぶあれやね、何ていうの、蒸してきたんやけども、味付けなんもしてへんから、ちょっとこう塩コショウ入れるから、ちょっとオープンしてみようか。よっしゃ、オープンしてみて、よっしゃ、ええ感じ。あちちちちちちちあち、よし。ほんでここね、塩コショウね、塩コショウ簡単にこう振って、なおでか、ちょっと混ぜとく。ちょっと混ぜときますか。よっしゃね、ちょっと混ぜといて、やっぱあれやね、その何の野菜養蚕入れてるから、なかなか水分とかも出てきてるから、そのしんなりなかなかスッとにはいけへんけどな。でもほら、ええ感じでだんだんやらかなってきてるわ。これな、この野菜がうまいね。ここらちょっとな、
硬いけど、硬いんやけどな、しなってきたらうまなんねんな。それで、これで、もうちょっとこう簡単にバーっとこう振っといてな。よっしゃ、これでちょっと様子見ようか。よっしゃ。ちょうどその間にちょっとビール飲もうか。ビール、せっかく取ってきたからな。うん、そうで、それと、で、一応漬けだれ、漬けだれって言ったらおかしい。まあさっきね、言ったように、この本出しで作ったやつが、あの、作ったというか、これあれ、濃縮の4倍薄めのやつやから、だからそれをちょっと薄めたやつがここにあるんで、それをここにこう入れときます。あのね、天ぷらのおつゆと一緒ですわ。天ぷらのおつゆはもうちょっと薄めにしたやつなのかな。これはちょっとだから、麺の漬け汁みたいな感じでやってるんで、またこのキッコーマンさんのやつでも噛めへんし、まあ何でもそのストレートでも噛めへんし、まあ自分好みに調整できた方がいい。これがうまいね。これをあの前に食べた思い出して、せやせや焼きそばのあのつけて食べるのうまかったわ思って、骨気を晩酌してるからね。あのこのつけだれは皆さん用意してください。うん、これはほんまにうまいと。ということでパサッと開けて、よっしゃ、もうええか、シャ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 、もうええ感じな、ええ感じになってきたんじゃん。ほれほれほれ、ええ感じじゃ、ええ感じじゃ。わあ、ちょっとここらあれ水分取った方がええ、だいぶ野菜の水分出てきてるからね、ちょっとここらもう取っときますか。水分ね、野菜の水分がいっぱい出てきてる。あのキッチンペーパーね、キッチンペーパー、あの普通のペーパーだらで、あのちぎれるからね、キッチンペーパー、キッチンペーパー、よっしゃよっしゃよっしゃ、こんなもんだよな。よっしゃ、ほなここにさっきの肉もせやねんけれども、肉もさることながら先麺いこう。麺入れましょう。麺、麺をバサッと入れる。この麺もね、やっぱり何の水分がちょっとあるとこ向いてやった方がいいから。あー、しもた、穴開けたよかった、あの麺を置くところ。しもたしもた、あら、しくじってしまったわ。ちょっと待って、この、あ、麺入れたら、ちょっと待って、麺のところに味付けせなあかんやん。ちょ待って、ちょ待って、ちょ待って、超待ってばっかりやな。よし、麺のところ、麺入れたところにこの塩コショウ入れへんかい。いや、こんなもんやな。よし、よしよしよし、もうこんなもんでいっちゃう、塩コショウは。で、ちょっとその麺をほぐして、野菜を上に乗せて、いうふうな感じで、野菜を上に乗せる、野菜を上に乗せる、こんな感じやな。で、こんな感じで、で、もう一緒にさっきの肉をこの上に置く。ね、ここに置いていく。こういう風な感じで。どや、どや、ほら、ええ感じになってきたやろ。でや、ほらほら、まだ完成ちゃうね、まだ完成ちゃうね、まだ完成ちゃうね。ちょっと待ってや、ちょっと待ってや。よっしゃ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 。で、な、肉をこう、これで蒸し焼きや。これで最後に味付けして完成いう感じだから、これでもう一煮立ちさせていくでー。仕上げ仕上げ、もうぼちぼちええ頃ちゃうか。もうぼちぼち上げてもいいから、3、2、1、パカッて上げて、ほら見てん、めっちゃうまそうに仕上がってない？これはうまそう。あー、ええ、ええ感じになってんちゃう？ちょっと待って、うわ、ほらほらほら、うわー、ええ感じ、ええ感じや、これ、わ、これええ感じやぞ。よっしゃ、ちょっと最後の仕上げソースやな。ね、一応前にお好み使った時にお好みソース余ってたから、今日お好みソースか。でもお好みソースだけやったら何ていうの、ドロドロしすぎやから、ちょっと普通のウスターソース、これも使う。これをだからちょっとこう簡単にこうかけてみて、よっしゃ、こんなもんでいいか、こんなもんでいいな。もうあんまソースなかったんで、ここにお好みソース、よし、こうかける。これでええと思う。まあ濃く味付けしてもええと思うんやけども、このぐらいでええと思うねん。よいしょ、ちょっと混ぜるかい。ちょっとな、量が多いからな、ソースの量が足らんかもわからんけどな。うん、よっしゃ、ほら、で、ええ感じになってきた。うわ、ええ匂いしてきたわ、これたまらんわ。うわわわわ、ちょっとせ、ちょっとだけ薄いな、ちょっともうちょっとだけ。で、あ、おお、ちおちおち、やばいやばいやばい、ちょっと待って、だらーっと思うんだよ。よし、これでよ、よし、よっしゃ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 、こうね、かき混ぜて、よっしゃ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 、うわ、この、うわー、香りをお届けしたいわ、これ、皆さんに。香りしてますよ、これ。うん、
うわうわうわえー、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 色ちゃええー、匂いしてきた。うん、よっしゃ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 、とりあえずほなもうこれで一応何からいく。せやなー、せや彩りを考えてネギからいこう。ネギね、ネギネギをちょっとこう手で持ってガバーっとこんな感じで一回ほらこんな感じでいいですか。よし、あんまりな緑にしすぎてもいかんから、まあネギこのぐらいにしとこう。で次は次ほんならカツオでいこうか。次はカツオちゃん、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 カツオちゃんね、カツオちゃん、ちょっとカツオ、カツオちょっと一個じゃ高ない、もう一個いこうか。カツオな、よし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 、でこれでいい。うわカツオの香りしてくるわこれ。うわうわー、ええー、感じ、ええ感じ、ええ感じ。ほんでここに生姜も入れよう。生姜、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 お生姜はな、生姜はまあちょっとぼっと、まあまあこのぐらいで、もうもう、まあ、もう一個あるから入れておくか。生姜な、生姜、生姜、よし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 よっしゃ、これでええ感じじゃん。一応完成うまそう。ではでは早速焼きそば、ちょっとここら辺りからさっきね、一応やっぱりさっきこのままでいっておきましょう。このままでいただきましょうね。野菜にあってええ感じやな。うん、ちょっとここ置いておこうか。熱なってくるからこっち置いておこうか。よしよし、ほんならこれでいただきます。焼きそば、うん、うまいな。うん、この適度に何じゃな、うん、あの薄まってるソース、まあソースそんな濃くしてないからちょうどこの方がいい感じやな。うん、野菜の水分が出て蒸し焼きそばみたいな感じになってるわ。うん、でお肉、お肉、これラム肉や、ラム肉、うん、うまい、うん、久しぶりの焼きそばやな。やっぱり肉と野菜と一緒に食えるからいいよね。うん、ペロッといってまうわ。うん、うまい、おいしい。あー、ここらでほんのやっていこうか。まずはやな、これこのまあ焼きそばをこっち持ってくるやろ。こっち持ってくるんですよね。で持ってきてちょっと余計に入れる、入れて、でこれをですわ、さっき言うねん、めんつゆ、めんつゆ、めんつゆにつけて食べんねん、これを。これめちゃくちゃうまいんすよ。久しぶりにいただこう。うん、うまい、うまい、うん、久々に食うたらうまい。あの薄口にしてるからその分そのめんつゆのあの味があの際立ってうまい。うん、前いつやったかな、あれなんかね、海出てもらった、失礼、海鮮かなんかでやった時にたまたまめんつゆかなんかであったから確か持ってきてん、ほんならめちゃくちゃうまかったん、うわうまーとか思って、それから今日ハマってもって2回目うん、うまいなぁ、おいしい。あーすぐなくなってまうわ、うん、うまいなぁ。これまた焼肉と醍醐味がちゃうでしょ。うん、前もねちょっと趣旨をちょっと変えよう思って、確かね海鮮焼きそばかなんかやったんちゃうかったかな、だいぶ前ですわ。で
その時にちょっとレパートリーで、うん、タレが確か余っとって、でそれでつけたらめちゃくちゃうまって、うん、めんつゆいろいろ使えるで、ほんま、うん、これねえ、何のうどんとかそばだけかなと思うな、ちゃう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 、全然使えます使えます、これめちゃんこうまい、これねえ、焼肉だけやったらちょっとこう弱インパクト弱いかもわからんけど、これ焼きそばっていうのがええのよ、これね、うんうん、なんぼでもいけるわ。これでいい。あれでも今思うんだけど、確かにもやし入れた、もやしの感覚があんまなくなってんだけど、もやしもふにゃけてもうだから、よう分からん。ちょ、いっとこう。うまいわー、これ。めっちゃうまいぞ。ええ感じ、ええ感じ。よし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 。ちょ、ちょ、逆や。こっちこっちで。こうやな。よっしゃ。これやっぱ肉も大正解やな、うまいうまい、こりゃええわ、うん、最高じゃわ、いい感じやね、よっしゃ、またんでこのままでも食べたくなる、このままやったら熱すぎるのはあんねんけどな、うん、熱すぎねんけどうまい、うん、さすがになんでの家は涼しくやってんねんけども、あの快適な温度にしてるつもりやねんけども、暑いな、鉄板焼き前だったら、うんうん、でつける、あー、やっぱりどっちも姿やけど、つけた方がうまい、うん、うまい、うまい、これはこれでええわ、これでいいよ、あー、見えな、ということでじゃんじゃんいきましょうね、わあ、うまい、うまいな、うん、このでも肉いっぱい入れてんのがまたこのええわ、私肉好きやから、まあ野菜いっぱい、あ、ね、好きな人は野菜いっぱい入れてもええんか知らんけど、めちゃめちゃ食べやすい、うん、肉な、このままちょっと肉いってみよう、うん、あの焼肉のタレじゃなしにソース味付けの焼肉っていうのもええもんやね、うん、うまい、まあ豚肉のソース味付けだから、よー、焼きそばなんか入ってたもんな、うん、うまいうまい、うん、うまいっすわ、ええ感じやね、ねえ、だしですよ、出汁で食べる焼きそば、うん、うまい、こりゃこれでほんまに斬新や、前やったでごめんだもん、自分であれこれ発見したんちゃうんだか思って、うん、これはうまいと思って、もうなんかペロッと食えるわ、おっしゃ、わー、もうあんだけ野菜がね、何だろう、普段僕あの焼き肉やったら野菜食えへんから、で前に焼き肉やってる時もさ、視聴者の方に言われるやん、秋葉野菜食べなあかんでーとか言われるんだけど、野菜食べれるのがええでしょ、こういう焼き物ってね、うん、そうで、ほんま野菜、あんだけの野菜な、ペロッと食えるわ、
見る見えな。そこでじゃんじゃんいっとこ、じゃんじゃんいっとこ。ええ、ちょっと保温にしとこか。保温にしとかんと焦げてくるからね。うん、でやっぱこのまま捨てがたいけどな、やっぱり目つけんのがうまいな。これ結構ショーッと逆にして、よし、つけんの、つけんのな。これめんつゆにつけて食べる。卵でもええんちゃう。あ、卵だけやったらまろやかすぎるから、めんつゆに卵入れてもええんちゃう。うん、うまいな、ほんまうまい。うん、野菜もしっかり取れて、でね、肉たっぷりやったやんか。うん、あの肉も食えてめちゃんこうまい。このつけて食べれるからまたこれがええね。うん、まあ焼肉とよう似たもんやな、言われたらそれまでか知らんけどな。これはこれでええわ。うん、熱っ、熱い熱い。うん、あ、ベルベルベル。じゃあ行ってみましょうか。あ、もうあれじゃん、焦げてくるんじゃん。いける、ちょっと曲げとくか。曲げときましょう。よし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 、もう固まってくるし。わあ、ちょっとやっぱりな、長いこと置いてたら焦げてくるからね。よっしゃ、もう全部曲げとこうか。よっしゃよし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 、ちょっともうあと固まってしまったから、もうこんなもんやな。こんなもんやけど、ちょっとここについたらもったいないから、これを落としとこう。落としておきましょう、落としましょう。はい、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 終わり、完了。もうこれ全部や。うん、いやー、ええ感じやな、うまいうまい。うん、で、これ焼肉のタレにつけたからうまいのもちろんのことで、でも、多分な、しつこすぎると思う。ほんま、めんつゆうまいで、めんつゆうまい。ちょっとつけたから、あの減ってきたから、ちょっとめんつゆでいいけど、この、なんの気ないめんつゆ、あの、ざるそばとかうどんにつけるやつね、あの、やってみて、めちゃくちゃうまいから。うまいというか、あの、食感がいつもと全然違うからね、めっちゃ斬新やで。うん、前やったらか思ったもん。うん、うん、うまいな。うん、あくこれでビール。今日はね、またあの、新しいビールあんね。ちょっと待ってくれ、持ってくれ。ということで、ね、新しいビール持ってきないけどね、これ新しいビールだから、なんか結構ね、新発売とかであったの。朝、あ、わかる？朝日生ビールって、マル F ってこんなんあってん。こんなん、何ていうの、入れ物見たことないから。で、こうできたんやけどね。どんなんやろな。ちょ、とりあえずは、まあ、同じビール。まあ、あれほどめんどくさいから、これでいこう。で、ちょっとプシュッと開けてやろう。プシュッと開けて。ねえ、変わってるでしょ、これ。ほら、ロゴが。朝日ビール。マル F か。言っとこう。いくで。あ、これちょっとあれじゃん、こわ、冷凍して出てたから凍ってるわ、やべえやべえ。でもちょっと色薄い、これ見て、冷凍してから こうやって絞らんと出てけへん、フローズになってる。ほら見て、ええ感じ。でもちょっといっとこ、うん、なんかすっきりした苦味やな。これちょっとな、下手したな、ちょっと冷凍室入れすぎたな、氷入ってるから、あの多分な、色、あの味がちょっとずれてると思うね、凍らししもだから。でもどうやろうな、
飲んだ感じ若干苦味あんねんけどね、なんか、うん、穏やかな苦味みたいな感じやな。うん、言っときましょう。うん、うまい。で、このままでもいってる。うん、やっぱつけた方がうまいわ。うん、これでなんかへこんでもだから、こんなこういうビールね。うん、いずれにしてもでも朝日さんって飲みやすいわ。僕はね、どっちかだ朝日ビール派なんですよ。他のビールがまずいとかそういう意味じゃないよ。どちらかというと一番その自分に親しみやすいのが朝日かなと思ってやってるよね。でもこれってお酒飲んでる人でみんなありますよね。前にもね、誰かに聞いたら、うちの親父はな、キリンしか飲まんでな、それも瓶しか飲まへんねんとか言う人とかな、結構おって、そういうこだわり持った人もな、結構おるで。うん、ビールでスーパードライとかやったら人にやんねんって、もう俺これ飲めへんからとかまあそういう人もおるみたいなんでね。うちの親父もそうやったの。キリン派やったかな、ラガービール派やって。うん、うまい、たまらんな。焼き肉やったら肉ばっかりやけど、こうやって野菜も一緒に食えるからいいやろ。これ何かの時に言うてんな、あ、鍋や、鍋の時に言うてんな。うん、メル、うん、ほんま飲みやすいな。うまい。あれ、もうないの。あー、終わってもだ。終わってもだ、終わってもだけど、相変わらず凍っとるわ。うん、うまい。うん、熱い。うん、うまいな。うん、楽しみにしてるだけあるわ。めちゃめちゃ満足。これお出汁につけて食べるのがいいやろ。うん、最高。うん、野菜も食べれて、肉も食べれて、ちょっとまあ続いてはなかったけどな。前ちょっと前までは焼肉は結構吸い取ったよ。だから最近ちょっと焼肉以外ばっかりやったな思って、でやってんだけど、まあまたね、まだ言うたがって何、冬じゃないからおでんとかいうのは、まあ、暑すぎるんかな思うけど、まあまあでも季節外れのおでんとかもいいしな、またやってみたいね。ライトな感じやな。うん、朝日ビールか。丸 F ってどういう意味やろな、わからんな。うん、でもね、ついつい新しいビール出たらこうでまで、ね、どんな味かな思ってやってしまった今日も。ビール、ああそうで、久しぶりの、だしで食べる焼きそばということで、皆さんも興味持っていただいた方はやってみてはいかがでしょうか。ほんまにね、うまいから、ちょっと今までと違った食べ方でね、また美味しくいただけると思うんで、またよかったらお試しください。ゆうで、本日も長々とご視聴ありがとうございました。ゆうで、本日の晩酌これで終わり。ゆうで、ごちそうさまでした。さよなら、バイバーイ。